こんにちは。こんばんは。ヒートパラドックスです。イエーイ。北川先生、今日もありがとうございます。お邪魔してます。今日は、はい、決定愛人、うん、第6回。第6回連舞大会となります。なります。突撃してみたいと思うんですよね。はい、そうですね。まあ普通に突撃というか、まあ普通に行くだけなんですけど。はい。挨拶とかしたりとかね。はい、いろんな先生方いらっしゃってます。そうね、うん、久しぶりに会う人もいっぱいいるしね、楽しみですね、うん、では中に入ってみましょうか。はい、行きますか。行ってみよう。行ってみよう。さあ、携帯愛人の会場に来ましたよ。うわー、もうほら、いっぱい先生方。ちょうど休憩中なので。あ、ちょっと、ちょっと、あれ、お久しぶりだ。お久しぶりです。いやー、もう優勝おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。みんな知ってるし、嬉しい。会えてずっと会いたかったんですよ。そう、あれから結構バタバタして、うん、で今度 MMA 始めてまたバタバタして、うん、そうやること多くなっちゃって。 MMA なんでレスリング、うん、キックボクシング、ムエタイ、ボクシング、うん、でグラップリング感も、うん、やってるんで、なかなか会えなかったんで今日来てよかったです。いやー、もうね、噂で来るって聞いて抱きつきにかなぁ、ばっと思って。嬉しい。いや、でもやりたいこと全部こう、そうですね、ね、はい、やっぱワード強さを求めていけるので、またちょっと教わりに行きたいので、ぜひつけてください。コラボをして、じゃあ一緒にトレーニングを、トレーニング編にしましょう。ついてきるかな。よろしくお願いします。よろしくお願いします。みんなさん、応援してください。よろしくお願いします。私、試合で教えてください。はい、ぜひ、はい、みんなで応援させていただきます。お願いします。はい、早田さんと小林さんの発見。おはようございます。家での人たちのつながりの結びつきがすごいですね。さすが、私何も普通に T シャツでいません。どういうことですか。ニューヨーク行かれてますけど。先生たちが英雄で宣伝してくれてありがとうございます。早田しょっちゅうこの T シャツで来てるの。あれ、ニューヨーク宣伝してる。北川先生も英雄で T シャツ。あれってなって、毎回着てるから、あの空手着を持ってきてるんですけど、昨日とのお店とね、お家に綺麗に飾ってあります。奈良城先生でございます。お世話になっております。最近はいかがでしたか。最近はあのなんか、あのちょっと前まで映画の世界の中にいたので、うん、なんかこっちの世界に違和感があって朝もすごい早い時間起きちゃって、でなんかあれ、なんか、動きますって動きますって、夢の中で動きますって起きるんですよ。なんか演技人物じゃん。だんだんと戻ってきてますけど、そんな感じでございます。公開に向けてまたよろしくお願いいたします。お待ちしております。おなんかあれ、ちょっと欲しい、なんか可愛くない。なにこれ、あら、取ってくれた、弱い欲しい。ちょっと美容室行ったまま、もうちょっと今日何割増しかの。あそこにね、ホシミンと僕のデュエットがあって、はい、見ました。まだ行ってないんですよ。いいですよ。やったー、っいい感じですね。デュエット、ありがとうございます。無知の空手、今からですね、バランスチェックっていうのをやります。で、どうするかっていうと、手をこういう風に組んでください。あと皆さんにもやっていただきますので、よく見て覚えておいてくださいね。で、この状態で真上から押していきます。体育からですね。で、こうすることで反発が起きるのが腰がよって動いてる。で、次ですね。後ろに。後ろに。あ、これを見て。こうすると、カメラ前に。逃げてるから分かる。まず来ておいて、左足で立って、おう、はい、左足で立って、この状態で押しますね。こうするとこんな感じで、左足ね、はい、反対ですね。同じように、はい、ね、こうするとこんな感じですね。で、これを回転していきたい。簡単で、方法は手を開いてください。手を開いて、押して裏の自然に振って、その場で足踏みです。10分。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。以上です。はい。じゃあ同じように手を振りましょう。どうぞ。どうぞ。腰にこれぐらいです。はい。で、こうすると、
腰に入れてますね。最後Oh yeah!
こちらこそ菊野先生の大会盛り上げていただいてありがとうございます。はい、菊野先生のために私もこうできる限りのことをしたいなと思って、あの盛り上げる一助になれればの思いだけです。はい、ありがとうございます。ご利益がありがとうございます。こうなると何か書きました。素晴らしい、感じます。お、すごい素敵。はい、菊野先生とのデュエットで頑張ります。英雄伝頑張ります。よろしくお願いします。